ドンギー氏は今月投票が予定されているコロラド州やミシガン州などでも優勢が伝えられます。これに加えてドンギー氏はさらに一工夫がなされています。冷たいものを嫌がる花子のために材料を温めてから草を作るのです。そうなんで温めたら食べるのがそれからいいです。そしたら食べればいいですけど、いうことをしてあげています。背中を掃除されながら飲むのも特製のお茶です。カナダのブレンドです。これにスポーツドリンクや塩を加え、薬用酒も混ぜています。飼育員のきめ細かいケアとともに、下の分野も商店会と少ないですね。それで1週間ぶりにどうするんですが、寒かったんですけれども、一気に気温が上がるのはどうしてですか？理由はこちら、冷たい空気です。こちらの空気、湿った空気に向き合わせているため、実は広い範囲で雨が降りそうです。では、雨の予想です。午後にかけてから雨雲が広がります。雪でもなく雨のところが多くなりそうです。このように気温が上がって雨が降ると、それは夏休みの十分に全国の天気です。午前中は日差しのある地域も次の天気が崩れるでしょう。